なぜ今米国株が反発しているのか、そしてこの先は景気はどうなっていくのか。しかし予想より CPI の結果が良かったからといって、このままインフレが収束するかどうかっていうのは別の話です。インフレの沈静化を先読みして全力買いしてるやつがいるんですよ。なーに、やっちまったな。ライオン兄さんの米国株ファイヤーが最強ということで、今回のテーマはこちら。米国は景気後退入りしているのに、米国株が上昇している理由がエグすぎたということで、このテーマについて動画を撮っていきたいと思います。アメリカは景気後退入りしているのに、なぜ株価が上がっているの？今は景気がいいの？悪いの？どっちなの？はい、ということで皆さん、米国は GDP が2四半期連続でマイナス成長となりました。これをテクニカルリセッションと呼び、定義上は米国は景気後退入りしてしまったんですね。しかし最近 CPI の発表もありましたが、米国株は力強く反発しています。この理由についてなんでそうなるの？疑問に思っている方もいらっしゃると思います。今回の動画ではなぜ今米国株が反発しているのか、そしてこの先は景気はどうなっていくのか、株価さらに上昇するのか、それとも暴落するのか、このあたりを皆さんが腑に落ちるようにきっちりと解説したいと思います。今回の動画を最後まで見ていただきますと、米国株の今後の投資ライフを不安なく安心して見守ることができるようになりますので、どうぞ最後までご覧ください。米国株が上昇している理由、この後すぐ。冒頭にお知らせですが、ライオン兄さんの書籍年収300万円ファイヤーが出版後6ヶ月でなんと7万部を達成しました。皆さんありがとうございます。10万部目指して頑張っておりますので、まだ手に取ってない方はぜひチェックしてみてください。そしてなんとこの年収300万円ファイヤーの続編を書きました。こちらをご覧ください。裏年収300万円ファイヤー、ライオン兄さんのお金の心得ということで、裏年収300万円ファイヤーを受け取れる年収300万円ファイヤーアワードを今開催しておりますので、ご興味ある方は概要欄をチェックしてみてください。さて、まずは米国の市況なんですけども、 GDP が2四半期連続でマイナス成長となり、テクニカルリセッションとなっていますが、足元の雇用や景況感は強いんですね。そして企業業績、 S&P500 採用銘柄の2022年の第2クォーターの EPS のポジティブサプライズの比率が 75% もありました。ということで、これはトータル的に企業業績は良いと判断できるでしょう。ちなみにちょうど1年前、2021年の第2クォーターはポジティブサプライズの比率が 87% ありました。さらに1年前、2020年の第2クォーター、コロナショック頃はポジティブサプライズの比率は 70% だったということです。ということで、金利の上昇により企業業績の悪化が懸念されていたんですが、蓋を開けてみるとそこまで悪くなかったよという風に判断されています。ただし注意すべきは、2022年の第3クォーター、第4クォーターはこの EPS は下方修正されているというところは注意しておきましょう。米国はリセッション入りしているのに、なぜ株高になっているのか。それは雇用や景況感が強い、そして企業業績が堅調、そして何と言っても金利に注目していきましょう。こちらをご覧ください。赤色の点線が FRB が決めている FF レート、最近も 0.75% の利上げをしました。そしてグレーの線が米国10年債の利回り、そして青色の線が米国2年債の利回りとなっています。そうしますと、2021年頃は2年債の利回りはゼロに近く、一方10年債の利回りは 1.5% ぐらいありました。このように長短の金利差が開いていると、銀行は利ざやを出しやすく、景気は良くなりやすいと、一般的にはこういうふうに言われています。そして2022年の3月頃から FRB が FF レートを上げていきました。これにより米国の2年もの10年もの両方の金利が上昇しているという相場になっております。この金利上昇のリスクを受けて、米国株は2022年に入ってから年初来からね、 S&P500 も 20% ぐらいの調整が入っていました。しかし2022年の6月頃を見ていただくと、米国の10年債の利回りが 3.5% で一度天井をつけて、そこから利回りが下落しています。これは何があったのかと
ということなんですけども、国債というのは元本保証です。元本保証でしかも米ドルの裏付けがある米国債というのは世界一安全な資産と呼ばれています。その世界一安全な米国債の利回りが 3% もあると投資家はそれは美味しいということで米国債に投資をします。債券というのは投資家に買われると債券価格は上がるんですが利回りは低下すると、そういった金融商品です。2022年の7月の10年債の利回りを見てみると現状 2.7% ぐらいになっているんですが、もし仮に債券利回りが再び上昇したとしても 3% を超えると投資家が債券を購入するので利回りは低下する。つまり10年債の利回りは上が押さえつけられているっていうのが現状なんです。金利の部分をおさらいすると、 FF レートはインフレを沈静化させるために FRB がまだ利上げはしていくでしょう。一方で長期金利は 3% を超えると債券が買われて利回りが低下する。つまり長期金利の上昇は抑えられているので、これまで長期金利の上昇が怖いとグロース株を中心に売り込まれていましたが、長期金利の上昇がないと踏んだ投資家は今積極的に株を買っていると、こういった背景があります。今後も米国株は上昇し続けるの？今買っていいのか暴落を待った方がいいのかわからないよ。説明しよう。米国株は2022年のうちはそこそこ堅調に動く可能性が高いと考えられます。リスクシナリオとしてはインフレがこのまま落ち着くかどうかがまだ不透明というのが1点。そして2023年4年は景気がさらに悪化する可能性がありますが、 EPS の下方修正がまだ株価に織り込まれていないことがあります。はい、ということで順に説明していきたいと思うんですけども、まず2022年のうちは株価そこそこ堅調に動く可能性がありますよということなんですけども、こちらをご覧ください。こちらは2022年末の S&P500 指数の株価の予想なんですけども、7月15日の時点では平均値と中央値は4450ポイント付近、そして最高値は5100ポイントまであると、最低だと3400ポイントぐらいになると、このような予想が出ています。ただし6月15日時点よりも下方修正されていると、こういった下方修正されていってるという傾向はあります。ということでこの動画を撮っているタイミングの SP500 の株価が4200ポイントなので、年末の中央値の予想が4450ポイントということで、もう少しだけ株価は上振れするかもしれませんよと、こういった予想になっています。ただし最高値を更新していくような強いトレンドになるかどうかっていうのはちょっと懐疑的だということですね。続きましてリスクシナリオなんですけども、インフレがこのまま落ち着くかどうか不透明ということで、直近の CPI では予想 8.7% に対して結果 8.5% ということで、結果がねポジティブサプライズでした。しかし予想より CPI の結果が良かったからといってこのままインフレが収束するかどうかっていうのは別の話です。こちらをご覧ください。そうしますと、こちらは赤色の線が CPI で、そして青色の線が FF レート政策金利なんですけども、過去にインフレした時は CPI より高い金利にして初めてインフレが収まったと、こういった背景があります。インフレを一旦封じ込めてもまた再発していると、いったことがありますので、たった1回の CPI の結果が予想より下回ったからといってこのままインフレが収まるとは到底思えませんよといったことですね。投資家はこのインフレの沈静化を期待していますが、 FRB は厳しく見てますよというところです。インフレの沈静化を先読みして全力買いしてるやつがいるんですよ。なーに、やっちまったな。続きましてリスクシナリオとして、これから景気がもし悪化した時の EPS の下方修正がまだ株価には織り込まれてませんよということで、こちらをご覧ください。こちらファクトセットから引用したデータなんですけども、2022年と23年の EPS を若干下方修正しているんですが、それでも 1% から 2% しか下方修正していないということですね。続きましてこちらをご覧ください。2022年と23年は EPS が成長すると、このような予想になっています。しかし金融ショックが本当に来た場合、 EPS はマイナス 20% から 35% ぐらい下がるんですよと。実際に IT バブルの時は EPS がマイナス 20%、 リーマンショックの時は EPS がマイナス 35% も下がったんですね。はい、ということで株価を算出するのは PR×EPS なんですけども、この PR と EPS の関係を相場サイクルに当てはめて解説していきたいと思います。2020年にコロナショックがあり
ありました。これが逆業績相場です。そこから経済を復活させるために金融緩和をしました。金融緩和することによって金融相場に入っていきました。金融相場は企業業績はまだそこまで上がらないので、 EPS は大して上がりませんが、バリエーションが上がる、つまり PR が上がって株価がバブル的に上がった、これが金融相場です。そこから利上げをスタートしていくと業績相場に入っていきます。業績相場は利上げをしていくのでバリエーションは抑えられます。つまり PR は上がりづらくなります。しかし企業業績はまだ上振れるので、 EPS が上昇して、そしてトータル的に株価が上がる、これが業績相場です。そして逆金融相場、これは金融引き締めを強くやっていきます。金融引き締めを強くすると PR が押し下げられます。そして企業業績もそこまで上がらないので、逆金融相場も株価が下がってしまうということになってきます。そして最後、逆業績相場、ここで金融ショックの大暴落が来るんですけども、当然景気が悪くなるので企業業績の悪化により EPS は下がります。そして PR も良くて横ばい、下落する時もあるということで、この逆業績相場の時が最も株価が下落します。この最も株価が下落することを想定せずに調子を乗ってポジションを取っていると、終わったになってしまいますので、そうならないように今からね、対策の話をしていきたいと思います。ちなみにこの相場サイクルや株価を算出する PR、EPS の話を詳しく初心者に分かりやすいようにセミナーを開いておりますので、ご興味ある方はライオン兄さんの米国株無料オンラインセミナーを概要欄から参加してみてください。さて、この動画を撮っている時の SP500 がちょうど4200ポイントです。そして PR が 17.5 倍、 EPS は240です。これが逆業績相場の金融ショックが来たらどうなるかということなんですけど、金融ショックの時は EPS はマイナス 20% を想定します。そうすると現在の SP500 の EPS240 からマイナス 20% で192を想定しました。続きまして PR なんですけども、 PR は金融ショックの時もし変わらなければ 17.5 のままなんですけども、こちらをご覧ください。そうしますと現在の SP500 の PR は 17.5 倍ということで、過去10年の平均あたりなんですけども、ですけどやはり株価が暴落している時、例えばコロナショックだと PR13 倍、そして2018年のクリスマス暴落も13倍ぐらいまで PR が落ちていますので、そうしますと EPS はマイナス 20% を想定して、そして PR は13倍で止まると仮定した時に SP500 は2496ポイントを想定しました。もし金融ショックの時に EPS は下がっても PR が下がらずに 17.5 倍だった場合、 SP500 は3360ポイントを想定しました。ということで、このね、3360と2496は SP500 のチャートでどのあたりかというのを確認したいと思いますので、こちらをご覧ください。そうしますと3360ポイントはコロナショック前の高値付近ですね。ここが3360ポイントということで、 EPS はマイナス 20% になったけど、バリエーション PR は 17.5 倍だった時に止まる位置になります。続きまして2496ポイントはこれはコロナショックの底付近になります。具体的には EPS がマイナス 20% になり、さらに PR は13倍まで落ち込む時のシミュレーションです。はい、ということで今の相場は長期金利の上昇が抑えられ、そしてインフレのピークアウトの期待、企業業績が堅調であったり、景況感や雇用も強い、こういった側面から株は買われやすいと、こういった相場になっています。ただし EPS の下方修正はまだ株価に織り込まれていないので、もしここを想定していなかった場合、終わったになってしまうかもしれないので、その対策を最後にお伝えしたいと思います。まず一番目に、いつも言ってる通り現金比率を高めておくということです。自分の想定の範囲内の下落があった場合対処できるんですけど、想定を上回る誤りの余地っていうのを残しておくべきです。その誤りの余地っていうのが現金比率を高めておくことです。続きまして、逆に言うと全く投資しないのも、これは機会損失になってしまいます。株を全部売って現金だけにしておくっていうのは、もしかしたらこの後リセッションが来なかったらどうするのっていうことになっちゃいますので、現金比率は高めておきながら投資もしましょうと、ちょっと難しいねことになってきます。具体的にどうするのということなんですけど、おすすめは積立投資です。そして中上級者の人は積立投資をしつつ、暴落した時に一括投資をできる余力を残しておきましょうということですね。株価が去年や一昨年のような上昇トレンドの場合、一括投資は有効的でした。ただし今年から来年再来年にかけて株が暴落するかもしれないといった可能性を踏まえると、積立投資の方が有効なんですね。積立投資
することによって平均取得単価を抑えて、そして株価反発すると大きな利益となります。初心者の方は積立投資をして、そして中上級者の方は積立投資プラスアルファ、そこ付近で一括投資をする余力を残しておくということに挑戦してみましょう。でもライオン兄さん、そこってどうやったらわかるの？わかんないよ。説明しよう。 S&P500 が暴落したそこ付近では出来高が急増し、そして PR が反発します。ライオン兄さんは S&P500 の出来高、そして PR を常にチェックしていますので、もし SP500 の出来高急増、そして PR の反発があった場合は、ライオン兄さんの LINE とメルマガで速報を出します。はい、ということでこういったね、 S&P500 がそこがもう来たよっていう時には YouTube を撮ってると皆さんにお伝えするのが遅くなってしまいますので、 LINE やメルマガで速報で配信します。 LINE メルマガに登録しておいてラッキーだったな、カカロット。はい、ということで今回の動画はいかがだったでしょうか。米国が景気後退しているのに株価が反発している理由、腑に落ちていただけたでしょうか。もしこの動画が面白かったと思われた方は、高評価ボタンとチャンネル登録、通知ボタンの登録もご検討ください。そして SNS などでシェアしていただけると嬉しいです。米国株の投資についてさらに深く学びたい方に向けて、ライオン兄さんの無料オンラインセミナーを開いておりますので、ご興味ある方は概要欄をチェックしてみてください。引き続き年収300万円ファイヤーの応援もよろしくお願いいたします。みんなで頑張ってファイヤーしましょう。最後までご視聴ありがとうございました。